今日は勇気の17回目です。セミナーは264番の問題になります。今日は前回はカルボン酸というのをやってきたんですね。COH、カルボキ式があるようなやつ。こんなんをカルボン酸。で、それのカルボン酸の代表例をちょっとまず説明します。蟻酸っていうのがあるんですね。蟻酸。この前もちょっと簡単に触れましたけど、アリの中から、体内から発見された酸。蟻酸っていうのは HCOH ですね。これちょっと、昨日変わってるんですよね。こっちがね、カルボキシキっていうのがあるんですけど、これアルデヒキ、アルデヒド菌もあるんですよね。両方。これはカルボン酸であり、まあ、アルデヒドでもあるんですよね。これアルデヒド菌。だからこれ還元性があるんですよ。関係特別です。これよく間違うんですよね。カルボン酸やけど、アルデヒド菌がある。でこれはちょっとさっと水ぶくれ症状でいきますね。蟻酸。で、酢酸の中にはね、漂酢酸っていうのがあるんですね。これ純度の高い酢酸。冬にはね、凝固するんです。で、今、夏場やからね、凝固しなくてね、漂酢酸っていうのね、これなんですけど、これは、液体になってますけど、これ冬場になると、凍ってしまいますね。漂酢酸。今日は、教科書の、308ページですけど、これ融点が何度って書いてるか書いてますかね。いつもはね、漂酢酸は、何度で陶器に、でって書いてるんですけど、漂酢酸は、融点何度とか、この教科書には書いてないですね。次、無水酢酸。これ無水酢酸ってね、いろいろね、風邪薬作るときにね、CH3CO を導入するときにこう使うんですけどね。ここ CH3COH、CH3COH からね、水が取れた形なんですね。分子間、分子、1分子、2分子。分子間で宿合を水とか取れて繋がっていくことを宿合というな。英語ではコンデンセーションというんだけど、加水分解と。反対が加水分解ね。こんな形なんです。これは無水酢酸。これは普通の酢酸よりも反応性が高いんですね。無水酢酸。これも液体やな。無水酢酸。無水酢酸。こんな液体。で、ここは、沸点が140度って書いてるからな。沸点が140度って書いてるから、140度浸水が気体なんだな。だから普通は液体ね。無水酢酸。次、ジカルボン酸。ジっていうのは2つというな。ジっていうのは2つ、2つ。カルボキ式が2つあるんです。COH が2つあるんですな。これ、この前もやりましたけど、この、COH、シス型がマレン酸というな。で、このマレン酸はね、ここ、さっきの酢酸と一緒同様で、水が取れて CO を、この無水マレン酸、ここなんですよ。ね。フマル酸との違いですね。フマル酸はね、こうトランス型なんでね、これはね、もう無理やりに脱水しようとすごい温度かかるね。できないことはないんですけど、普通はまあできないと。フマル酸、トランス型で脱水は起こらないと。で、臭酸っていうのは COH が2つあるんですよね。これまあ2倍の H2O。これ分子量が126なんですけどね、中和滴定のね、標準試薬、これ使いますよね。この臭酸っていうのは安定してるんですよね。安定しててね。で、分子量もその変わらず安定、水も吸収しない。NaOH とかはね、水吸収してね、どんどん重量変わってくるしね。この臭酸で NaOH の濃度を正確に測るんですよね。で、この標準試薬。ね。これが標準。これが基準ですね。アジピン酸。これ COH が2つあるんです。これも G カルボン酸の一種だな。ここ CH2 が4つ繰り返されます。C が合計6個あるな。この C が6個はこの6やな。これ炭素数が6個のやつと炭素数が6個のやつでナイロン66っていうのを作るんですけど、このナイロンを作るときの原料としてアジピン酸がある。ね、これは G カルボン酸です。次、二
乳酸ってね、乳酸、これ乳酸というのはね、グルコース、ブドウ糖から乳酸発酵で作るんです。この CH3、C に4つとも違うやつがくっついてたらね、これ不正炭素原子、不正って言うんですよ。不正炭素原子って言います。C に H、OH、CH3、COH、4つとも違うやろ。こういうやつは、これ、レボって言うんだよな。これテキストって言うんだけど、左、右の関係がある。で、共同異性体、これは共同異性体な。共同異性体って言うんですけど、この D 体と M 体はね、これが1対1で混じってるのをラセミ体というな。D と M の等量混合物をラセミ体って言います。で、今ね、ここはちょっと作ってるけど、これいっぱい繋げたら見にくいよな。この真ん中の C に対してね、これ COH。こっち OH。こっち CH3 な。こっち H。この真ん中の炭素はね、これは、不正炭素原子な。で、今、COH をこっち向けるやろ。こう向けてな。H を上向けて、これな。ほら、な。わかるかな？こうや、な。ちょうどこれとこれはね、鏡の、関係なんで。これ、こう同じ、同じ章を持ったら、H の位置が反対だよな。これ、乳酸やで。で、先ほどのね、これが COH がね、同じ側が、これ、マレン酸というな。マレン酸はほら、こう見たらな、こういうふうに、こうくるくる、関係図が回復するよ。この OH と OH が近い位置に来るよな。近い位置にくっついて、で、これが水が取れるな。そうやけどね、このフマル酸というのはトランス型で、これトランス COH がね、遠いところにあるな。これでどう回転させてもね、この OH、COH と COH がね、近いところに来ないかな。脱水しません。これがフマル酸ね。今日は C4H9OH。これね、教科書問い7の問題なんですけど、これ簡単でしょ。これもう前、前回やりましたよね。で、まあね、C が4つはこれ、こんなして、こんな形と、ね、こんな形があるぞ。な、で、1、2、3、4で付けますよね。OH は、ここと、ここやな。1番と2番の位置に OH があるわけな。OH がこの端っこと、ど真ん中についてるやつ。で、不正炭素原子は、不正炭素原子はどれですかという。不正炭素原子はどれですかって言うんだよな。わかりますか？これな。こちらな。こちら。これ、に、豚の、な。これです。はい。